便利な世の中で。ほら、これ。こっちで。お前もうそっちゃダメ。ほら。覚えちゃった。ほれ。ほら。もう一個。もうちょっと。もう一つ。めっちゃいいじゃない。
一回行きます。すごいっす。すごいっす。こんな初めて。初かんなんて僕。すごい。来客顔入ります。顔入らないです。ありがとうございます。乾杯しましょう。乾杯です。乾杯。熱いっすねこれ。熱いっす。これは熱いっすわ。どうですか。いやーですか。そんな熱いの飲めない。僕ねすごい猫舌で。そうなんですか。ラーメン食ってやけどしないことはまずないっていう。楽しむのがいいんです。人それぞれある。